到着です。ただいまの時刻12時51分。早い。早かった。何あれ？バックアタック？違う。レシーブです。おはようございます。意外に残っていたという現状。頭ちょいぐらい残ってる。はい、こんな感じ。結構セットでかいな。波がね、まだサイズが結構あってダンパーではちょっと待って、どこもダメみたいになって、ロゴもホワイトらしいし、できそうな感じではあるような気するんだけどな。最初です。大きい。波めっちゃええ。これでも大きい。うわ、波チューブ巻いてるこれ。背景全部見たよもう。これでも大きい。どうなっとんのこの人。おい起きろー。もう俺飯食ったら入るよ。もう昼だで。波ちょっとできるようになってきた。どうせ5時には真っ暗けになってまうで、1ラウンド濃厚勝負だわ。と俺はその前に飯を食う。身を食わん。さつまいもだけ。そういう手があったな。今日の昼飯。ミルが想像しとったのと違った。焼き芋やろう。輪切りにして。そう。ただの焼き芋。焼き芋が食べたいな。
これ動いとる？それ動いてる。行ってきます。それでは。俺なんかそのショットのテスト何回したか。そしたらどうも内蔵バッテリーしんどるわ。外付けのバッテリーがないと動かん。もう